本日のゲームが行われるこのスタジアム、サポーターの声援がスタンドに。このゲームは4-5-1のシステムで今日来ているんですが、北澤さん、これはどういうシステムで何を意図するんでしょうか。そうですね、特に中盤の形成ですよね、この右左に位置するサイドアタッカーですよね、はい、これが一つのポイントになりますよね。やはりサイドアタッカーにボールを配球した中で、そこからドリブルだったりとか、サイドから攻撃のスタートをしてくるっていう狙いがありますよね、はい、さあこのワントップ、結構のある選手で相手を攻めさせておいて、スペースにスピードで攻め込むっていう、このワントップの狙いもあるかもしれませんね、はい、それでは今日のゲーム見てまいりましょう。早州対名古屋グランパス、エキシビションマッチが始まりました。サイド紹介です。左から右に早州、反対側右のエンドからが名古屋。サイドチェンジ、裏を狙う、これはチャンス、いけるか、折り返す、シュート、キーパーセーブ、キーパーこれよく止めましたね。これは素晴らしい反応でしたね。危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。ロカディア、上がっていく左サイド、通るのか、このパス抜けてくる、屈せず対応します。稲垣、名古屋グランパスが今日は少しテンションの高い試合の入り方をしているようです。また中央へ、さあ左へ預けて、長いボールを入れます。シュコリッチ、早州は前半未だシュートがありません。前線へロングボール、